とことんやりこむ、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、今日は久しぶりにここ、壊れたシタデル、行ってみようと思います。デイリー3ですね。プレイヤー HP が4になるまで、エメラルドが回復して、ウィッチに置き換わる。で、臆病を持ってるってやつですね。装備これでいきます。心を奪うもの。そして、不気味なゴーディアンと愛のスペル棒。アーティファクトは羽、エリクサーのカバン、キノコですね。そうね、エメラルドが回復するので、ウィザーの方がいいかな？ならデスバーターが結構発動するので、うん。このエメラルドが回復するやつはデスバーターあったらだいぶお得だもんね。こっちで行く。はい。では、行きましょう。ちょっと問題が、矢の数だね。いや、足らないな。いくらショート棒でも。この使い方で行くと多分、結構なくなるんだよね。ああ、いや、出てる。いや、出てるにしても、これはなくなるぞ。おそらく。なので、そうね。ちょっと増殖を最初にした方がいいのかもしれない。うん。ちょっとソウル系の装備に変えて、序盤のうちからちょっと、増殖しようか。の方がいいような気がするな。オッケー。とりあえず増殖し、おいってすげえな。増殖をしてから、開始しましょうか。の方がいいような気がする。1200本あれば十分でしょう。無理。ちょっと待って。俺、装備が。ちょっと待って。サイズのまんまだ。違う。サイズじゃないんだよね。今日は心を奪うもので行きます。ゲートタワー行きましょう。耐久力あるけど火力ないね、あんまり。火力はそうでもない。でも耐久力はね、抜群なんで、やられることはないかな。で、一応キャプテンは探しながら行きます。いるかどうかはわかんないけど。ここなかなかね、数いないんですけども、まあ、いてくれればラッキーかな。難易度は上がるけどね、楽しくなると思う。でもここでね、キャプテン6体出たことが俺はない。まだ1回もない。でも6体ぐらい出てきてくれれば本当に面白いと思うな。すっごいヤバいやつとか、すっごいヤバいやつが来たら面白そう。いるかな、キャプテン。ここいそうな気もする。頼むから、キャプテンいてくれ。いるよ。し、オッケー。まずは1体目。いや、もうちょっといるか。ここちょっと待って、取らせて。よし。ダメだオッケー。あぶねえ。何がついた？ちょっと待って。後で見る。クリーパーに変わるか。あ、こっち側はもういない。クリーパーに変わるか。ちょっとまずいんじゃない？炎茶付きのクリーパーが結構出てきたら、ちょっとやりづらいな。やばい。体電とか結構きた。マジか。マジか。ちょっと待って、これエンチャの敵が悪いわ。これはまずい。えらいこっちゃだぞ、ここ。何これ、ちょっと待て、どうしようもない。これどうしようもない。ちょっと待て、どこだ、浮遊射撃撃ってるやつ。どこ、もうええ加減せよ。浮遊射撃撃ってるの、大、どれ？オッケー、あ、こいつらだな。オッケー。危ねえ。
どこいる？あ、いた。よし。危ない危ない危ない。いやいや、浮遊射撃となんか変なのがいっぱいいた。よし、終わり。はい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 。なんだ今の場所は、ひどかったな。あとはキャプテン探しをしてボスですね。もうちょっとキャプテン欲しい。いた。ナイスすぎる。ちょっと待って、もうちょっとすっげえ戦いづらい。よし、 OK。 ちょっと火力高すぎんか。待って待って待って、取らして。オッケー。あっち側はもういないだろうけども、いきましょう。久しぶりに戦うな。まあまあまあ、問題なく倒せはするだろうけどね。いや、硬えな、思った以上に。鋭利付き。あー、いやいや、ちょっと待って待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 ってくれ。一応この辺が安全地帯なんだよね。 OK。 はい、こっち来て。虚無のところでは戦いたくない。 OK。 うん、ドラー。いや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 、うん、パワーポーションの方でいい。ドラかなと思うんだけども、おーっと危ねえ。危な。やっぱりこいつはね、時間かかるね。時間かかるわ。タワーで出てきてくれたらちょっと面白いかもしれない。うん、でもタワーで、うー、来たらきついか。タワーでのこいつは多分きついよね。うん、逃げる場所とかが結構微妙な感じになりそうなんで、まあ、専用の戦う場所を用意してくれれば、まあ、大丈夫そう。ちょっと待って、引っかかる場所をちょっと待って。 OK。 はいはいはい。でまだこんだけ全然減らしてない。減らしきれないのか。なかなか減らしきれんね、ほんと。はいはいはい、来て来て来て。よし、おーい、早いって。で、そっちか。え、こんな HP、 あー、まあそうか、旗を取ってるからか。うん、旗取ってるんでちょっと難易度上がって。いや、でも脅威だろ。違うもん、まあいいか。これぐらい HP 高いのよこいつは。うーん、ダイナモとかで行った方がいいんだ。本当はダイナモとかで行った方が早いんだよね。よし、 OK。 危ねえ危ねえ、危ない危ない。おっちょ、あ、でももう倒せるよ。でも耐久力に極振りしてるビルドなんで、火力はそこまでない。まあこれは仕方ないよ。もうちょい、多分次出てきて倒せるかな。次ぐらいで。よし、 OK。 じゃあ行きましょう。行くぞ。アップで。いや、あの突進も意外と痛いんだけどね、耐えれるもんだ。よし、もうちょい。よし、 OK。 あー、若干残った。え、そっちか。待って待って待って、あー、いけー。次で倒せる。もうちょい
よし、終わり。早くこっち来てくれ。俺がいるんじゃないの。よし、よっしゃー。はい、では無事にクリアできましたね。脅威が3ぐらいついてくれてもよかったんだけども、まあまあ旗があっただけまだマシかな。はい、ということでまたやっていきます。チェックもよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。